プロの技でエアコンがこんなに綺麗に。エアコンから出る嫌な匂い、そして黒カビ、もちろんエアコンの効きも悪い。そんな時は大阪ガスのハウスクリーニングにお任せ。自分では掃除できずに諦めていた汚れがめっちゃ汚い真っ黒けやんけ。プロならではの技で驚くほどピカピカに。奥の奥の奥まで丁寧にお掃除。嫌な匂い、黒カビとおさらばしてお部屋の空気を丸ごとリフレッシュ。ピカピカですね。新品同様になりました。そうや。詳しくは本編動画をチェック。